行くぞ。やよし、ここまで来ればもう追ってはないな。みんな、いる？うん、こっちの班は欠員なしだぞ。他も特に脱落者はいないみたいだ。今回の任務は思ったよりあっけなかったね。アサギさんも心配性だ。でもさ、そのおかげで余裕ができて、いろいろな情報も手に入ったんだし。そうだね。ちょっと気分が高ぶって言い過ぎたみたいだ。さて、みんな、ここからは散会して各自帰散だ。御社に戻るまでが任務だぞ。それじゃあ。よくも私のアジトを一つ潰してくれたわね。だけど、よく見ればひよっこばかりね。警備の経費、ケチりすぎたかしら。ま、それは今はいいわ。お前は、あの組織の主か？私たちをどうするつもりだ？別に、ただ遊んであげるだけよ。何？だって私が不在だったからとはいえ、こんなひよっこに潰されたなんて恥ずかしいじゃない。来るぞ、構えろ。だからせめて束になれば少しは私と戦えるくらいには鍛えてあげる。あ、早い、渡瀬さん。はいよ、出力全開。普通なら動くことすらできなくなる。渡良瀬さんは全力重火陣で、これっぽっちしか送らせないのか。はぁ、何？この程度？さすがに期待用もないくらい弱いなら殺すわよ。ふざけろー！冗談！冗談！冗談ですって？生き残りの報告じゃそんな怠慢人は。
あの地下組織での戦闘では私が術を使うまでもなかっただけさ。だったらこのチャンス逃してたまるか。援護する。ああ、みんな集中を切らないで。包囲は解かずに確実に仕留める。大丈夫だよ。ああなったらもうどうしようもないって。いいから。私はチャンスだと思った。だけどなぜこいつはわざわざ私を煽った。もし冷静さと冷徹が武器の私が煽りで冷静さを欠いて、好奇に犬のように飛びつく程度かを見極めるためなら。考えすぎだぞ。ならば、なぜあの氷の彫像は倒れない？まるで最初から地面に刺さり、支えられるよう計算して体勢を作っていたかのように。確かに考えすぎの可能性もある。でも、だからこそ確実に行こう。連携パターンベータで仕留める。あなたは少しはマシなようね。でもこれはあなたの特典というより私の失点ね。いくら演技とはいえ地面に転がるなんて我慢できなかったわ。まだまだ私を楽しませるには至らない。さあ訓練を続けましょう。合格して生きるか赤点となって死ぬか。その程度？わざわざ受ける必要もないわね。なんだ今の。まるで新記録。いや違う。考え事なんて余裕ね。私に褒められて調子に乗っちゃったかしら。この有効範囲っていうのも見極める力を試すためにあえてその範囲に抑えているだけだろうね。あらあら、逃げるのだけはお上手ね。これには合格点をあげてもいいわよ。これからは大魔忍じゃなくて大秘忍って名乗るなら。だそれじゃあこういう攻撃はどうかしら。い、
あら？それじゃあ次ね。あなた、さっきの区内のこと見ていなかったの？無駄な時間稼ぎばかりしていると、あの世に強制退学させちゃうわよ。あながち無駄でもないさ。ち、やっぱりね。お前の正体とまではいかないけれど、今の動きでさっきのトリックまでは分かったよ。あれは残像でも幻でも、まして無敵のチートでもない。お前自身が炎の化身だってことだ。いろいろと考え込んでいるだけあるわね。それに攻撃にも一工夫。さっきみたいに闇雲に外側を凍らせるのではなく、剣で切り込んで内側から凍らせるつもりね。さすがの私も頭の中を直接効率化されたらわからないわね。やっぱり合格点を取れるのはあなたくらいかしら。合格点？私はお前を倒すことしか最初から考えていない。言ったわね。なら最終試験よ。私を倒せないなら死になさい。関係ない。その分こっちが有利なだけだ。何を焦っているのかしら。もっと楽しみましょう。焦ってなんていないさ。言っただろう、目的はお前を倒すこと。そのためなら命を張った目くらましても何でもしてやる。それって後ろで何やらやってるハンマーのこと、その周りのタイマニンのこと。気づかれて、いや、今私の言葉で気づいたふうだ。大丈夫だ。こいつは今私がいかに自分を楽しませるか夢中で、他の奴は相手にならないと思っている。今だ、渡良瀬さん。
まったく、あの子以外は本当にアイマニンというのは学習しない。どうやら頭が回るのはあなただけと思い込みすぎてしまったよう。ハルちゃん大丈夫だったか？渡良瀬さんのおかげでね。さっきはああ言ったけど、多分倒せたとは思えない。どうする？逃げるか？でもこのまま放っておけないぞ。護衛を呼んで対処するか？逃げよう。え？はあ、よいしょっと。ちゃんと逃げているわね。まあ、そのくらいの分別はあるでしょうね。あの程度の攻撃で、わざわざ負けたふりをしてあげた甲斐があったわ。アスタロト様。あら、ウェスタじゃない。どうしたの？先ほどエドウィン・ブラックより連絡が入りました。頼みたいことがある。詳細は直接会って話すとのことです。へえ、あの吸血鬼が私に？一体何なのかしら。言えるのは絶対ろくでもないってことね。断りますか？話を聞くだけは聞くわよ。万が一があるかもしれないから、さっきみたいにね。木みたいにですか？大したことじゃないわ。さあ、行くわよ、ウェスタ。ああ、もう
え？どういうことだ？